だいぶ暗くなっておりますので、足元に注意してお進みください。長岡方面にお帰りのお客様は左側に曲がっていただいて、自由階段6号をご利用いただき、お帰りください。長岡駅方面に帰るお客様は自由階段6号をご利用いただき、お帰りくださいようよろしくお願いいたします。足元も暗くなっておりますので、足元に注意してお帰りください。長岡方面へお帰りのお客様は